だいぶちょっと元気になってきた。高岡エリナですよ。でも今日めちゃめちゃ緊張してるんだよね。緊張してますっていうのだけ先にね伝えまして、というわけでリーガルさん、マリオ RPG の達人大輝だどん。あのさ、なんとかだどんとか言うよね、あの子たちね。私ね、なんかね、太鼓の達人のやつ、ゲームセンターのやつ、私叩いてると、なんか叩いてるのを見るの、なんか姿面白いって絶対言われるんだよね。あれなんでなのかな？なんかね、こうね、私ね、こうなんか、足を、なんか、なんて言うんだろう。こうさ、右足と左足をこう、なんて言うの？あのさ、どっちかをこうさ、なんていうの、アキレス腱伸ばすときみたいな感じでさ、違うんだけど、あのちょっとあのさ、あの前と後ろ前後にしてさ、でさ、えいって感じでさ、右手と左手腕こう上げて、えいって感じでなんか叩くからみたいなんだけど、まあいいや、はい、ごめんね、ちょっと長くなっちゃってごめん、ほんと。はい、リーガルさん、おかえり、なん来てくれてありがとう、大輝ありがとうね、タロロさん、大輝、なめし、なめしのタロロさん、大輝ありがとうね、かえりーな、ペッパーネッコさん、大輝の RPG、大輝の RPG ですよ。はい、大輝ありがとう、ありがとうね、ジャスミーティーさん、スーパー大輝な、スーパー大輝なです。大輝ありがとうね、かえりーな、雪の化粧ナッパのマークありがとう、あと星もピコンってしたね、ピコン、ナグラスさん、ピケ、大輝、大輝ありがとう、オブリガーダありがとう、ウェルカムありがとうね、おかえりーな、ボンターメさん、大輝、大輝ありがとう、おかえりーな、大輝、ローグさん、大輝、大輝ありがとうね、おかえりーな、来てくれてありがとうございます。そう、ウェルカム、ウェルカム。あー、パラムシルさん、お久しぶりです、お久しぶりです。マリオ RPG やっていきますよ。来てくれてありがとうございます。アキホさん、エリちゃん、コーリーナ、コーリーナ、コーコジョ、コーコジョ、カエリーナ、来てくれてありがとうございます。スケロックさん、コーリーナ、喉良くなってきててよかった。そうなんです。すごい良くなってきたんですよね、だいぶね。ありがとうございます。おかえりーな、来てくれてありがとう。こんばんはだと、お邪魔します。お邪魔します。太鼓の辻などん。僕も緊張します。いや、緊張します。ドキドキ。ダミーさん、コーリーナ、コーリーナ、リメイク発売前に原作を初見でやるという、ある種すごい贅沢。いやー、もうね、間に合いました。クリアまではね、なんだろう、その、11月さ、何日だっけな、十何日かなんかに発売なんだよね。それには間に合わなそうだけど、こうね、その前に楽しめるって超嬉しい。よかった。間に合った。って感じです。来てくれてありがとうございます。カエリーナです。コーリーナです。コーリーナです。本格的な太鼓の叩き方なんか、そう、本格的な太鼓の叩き方っぽい感じで太鼓の雑誌をしてしまう。そう。でね、なんですが、ちょっと待ってね、まずツイッターをする。ツイッター、X と言わないツイッターをする。OK。ツイッターした。なんですが、ちょっとだけ待ってもらえません？なぜかというとですね、じゃん！今日ファミコン全国一斉クイズがあるんですよ。あるっていうかやってるんですよ。だから、いつもの通りに、ちょっとだけ私、ここで、なんて言うんですか？解いてもいいですか？これ、毎回ね、みんなのコメントちょっと見れないんですけど、私がキャッキャしてるところ、キャッキャ言ってるところだけを聞いていただいて、そう聞いていただいていいですか？あ、マリオ RPG 昔よく遊んでました、いいですね。あ、はい、ネゴロパトセさん、コーリーナです、コーリーナです、おかえりーな、来てくれてありがとう。翼人さんもコーリーナ、コーリーナ、おかえりーな、来てくれてありがとう。そう、これ、ファミコン全国一斉クイズ、これ今からちょっとやるんで、ちょっとね、
あのちょっと私は今これイヤホンをちょっと外すんで、ちょっとだけ今からやるからちょっとだけ待っててね。ちょっとだけね、これね、公平を期すためにね、ちょっとコメント見ないからね、ちょっと待ってて今からやります。じゃあ待ってね。じゃあちょっと、まあもしよければみんなもやろうみんなもやろう。よし、じゃあちょっと始めるよ。ちょっとだけ待っててね。ごめんね、ちょっと話残しおるみたいで、これいつもね毎月やってるんでね、ちょっとやります。じゃあいくよ、やるね、いきます。音鳴る。うん、これね30秒の制限時間、これね分かんなくても押す方がいい。これスルーしちゃったりとかあるから。よし頑張る。緊張する。はい、レディー、はい、スタート。ああもう絶対これ、そんなん分かんなくない？どういうこと？あ、そっか、再生してみて。わかんないけど、もうこれでいいや。知ってる。はい、知ってます。え、これよね。だから私こういうの、あ、でもなんかわかんないけど、わかんない。いや、これなんだっけ。待って、これ、待って、なんだっけ。これ出てこない。どっちだ、どっちだろう、どっちだと思う。こういうのわかんないんだよな。でもこういうのって絶対これなんじゃない？これであれ、むしろ全世界がこれであれ、全世界のゲームというゲームがすごい剣ってこれであれ。よし、あ、これねわかるの私。これね、これなの多分。わかんないけどさ、すごい、こんなわかんないことってある？よし、待って、これだと思います。これわかんないんですが、こういう題名があることを知っております。必殺グラデーション作戦。そんなの分かんなくない？考えるんだ。いかにもありそうなものを考えるんだ。一番なさそうじゃない？これ違うでしょ？これそういうことでしょ？待って、でもそういうことなんじゃないの？そうじゃなかったら私泣いちゃう。嘘。
つ、わかん、え、どっち、どっち側、え、待って、え、帰ってんの、行ってんの、どっち、こっちであれ、わかんない、え、違うのかな、待って、あ、ちょっと待って、え、私こういうのわかんないんです、わかんない、どうしよう、あ、もっと私、もっともっと三国志強い人間であれ、でもなんか、わかんない、こうかな、あ、待って、そんなんわかんない、知らない、どうしよう、わかんない、わかんない、うん、わかりますよ、あ、これですね、順だったら逆だよね、あ、ちょっと今ちゃんと見なくて、ちょっちょっちょってやっちゃった、あ、なんだっけな、え、これなんだっけ、え、これなんだっけ、これなんだっけ、あ、多分でもこれだと思います、あー、あんまり良くなかったと思うんですけど、はい、終わりました、ちょっと待って、ごめんねはい、あ、ちょっと待っててね、ちょっと今ね、ごめんね、ファミコンクイズ答えてたからね、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、さあ、イヤホンつけてと、お待たせしましたはい、はい、待ってね、じゃあちょっと引き続き、そう、今日テストだったんです、そう、やってみましたよ、あとみんな表情、ほんとに、え、変な表情しながらやってた、ごめんね、え、あれだった、ちょっと待って、あ、はい、ファンタさん、コウエリナ、コウエリナ、カエリナ、来てくれてありがとうございました、ケイさん、ワコワコ、そう、まだ始まってなかったです、ファミコンクイズをね、やっておりました、うんうん、よいしょよいしょ、はい、おかえりな、来てくれてありがとうございます、エリルクイズ、高菜半チャーハンの金額は、高菜半チャーハンの金額プライスですってことでしょうか、実質無料みたいな感じにするゲンさん、カンリーナ、カンリーナ、今回ちょっと難しかった、私ね、100問中60点でしたね、あ、100点中60点でしたね、私ちょっと適当にやっちゃった、なんか負荷があったかも、表情コロコロ変わってた、いや今回難しかったね、はい、おーちゃけぴーさん、カオリーナ、カオリーナ、まだ始まってなさそう、そうだったんです、ファミコンクイズやっておりました、そう、ファミリーコンピューター法にエリナはなる、ちょっと60点なんですが、あれだよ、今回なんかね、シューティング満点だったからね、ビッグバイパーもらっちゃったよ、絵がシューティング満点でしたキクダケワニさん、おかえりーな、来てくれてありがとう、おじゃけぴーさんもおかえりーなです、そう、名作ね、今から名作やりたいと思います、来てくれてありがとうね、
あのひろしさん、さあ本編はいつ始まるのかとコメント、そうしようと思ったらちょうど元に戻ってまいりました。おかえりな、来てくれてありがとうございます。そう、シューティングだけよかった。まあね、詳しいことはね、またね、今度月一雑談の時にね発表したいと思いますから。でも60点か、ちょっと低かったかな、ちょっと低かったね。ちょっと RPG ひょっとしたらちょっと適当に、なんかね、ちょっとね、私問題刺さって読みや、なんか私のちょっと焦るところが出てしまったかもしれません。ちょっと待ってね、ちょっと飲み物飲んでいい？ちょっと待ってね、ごめんね。はい、というわけで、はじめましてのあなたもおかえりな、レトロゲームが大好きなおこちゃの高岡えりなです。アーカイブのご覧のあなたもおかえりな、来てくれてありがとうね。というわけで今日はね、スーパーマリオ RPG やっていきたいと思います。お、今までの結果出すと上位キューバセント、すごいですね。すごいな。そういうのって後で、まあ、いや後で見やろう。リメイク発売が待ち遠しいです。いいです。私ですね、今回 RPG、 スーパーマリオ RPG なんですが、初めてプレイしますってね、ちょこっと見たことがあるって感じなんですが、全然わかってないみたいな。で、一つだけあのね、きちんと未だに覚えてるのが、三つ要素があって、一つが、ダララッタッタララ、ダララッタッタダラっていう、あの、BGM を覚えてる、その BGM いいなっていう気持ち。二つ目は、どうしてもなんか最初のところのお城で何かをの上に乗って取るやつが、そのそこで取れなかったらなんかもう二度と取れないっていうことだけをなぜか知っている。もう一つはなんかね、石像のモノマネするか、なんかそういうシーンがあるっていう、この3つ。私が知ってるのはこの3つ。あとなんか昔のレトロゲームの RPG らしくて、なんか装備で結構ね、なんかね、いろいろガラッとなんか変わるみたいな、許可されるみたいな感じのようなことかな、なんかそんなようなことを知ってるわけで、他も何にも分かんない、何にも分かんないし、あとこれ Wii U のバーチャルコンソールで今からやるんですけど、ちょっと Wii U はあんまり使ってなくて、 Wii ばっか使ってて、で Wii U もあったんですが、なんかほとんどバーチャルコンソール用なんですけどでやってたんですけど、もう数年ちょっと使ってないんで、この Wii U さんがのご機嫌がどうかってこととか、あのちょっと私 Wii U に不慣れなので、その時はひょっとしたら、あのこれわからないんだけどとかを言うかもしれないので、その際は何かあったらアドバイスをお願いいたしますっていう感じです。うん、めっちゃ今話しちゃった。うん、はい、ゼニガメさんこんにーなー、間に合いましたよ、今からやるところです。ガイリーナ、来てくれてありがとうございます。あー、めっちゃやりましたか。そう、リメイク出る前の予習配信、そんな感じだよね。そう、いい BGM ですよね。そう、だから私もね、概要欄に書いちゃった。あの、概要欄にダラダラと、ウィキのやつをまとめたような感じのやつ。そう、ね、あのさ、あれだよね、世間伝説の音楽もやった方で、確か違ったっけな。なんか、一生懸命なんだかもしれない、ビーン。付き合いだから隠し要素の入れ方。そうね、そんな感じなんだろうなって思います。そう、断片的。これ以外は本当何も分かってない。だから操作がね、多分マジで分かってない。あ、ちょっと待って。いきなりリモコン切れてる。ちょっと待ってね。うん、よし、大丈夫だ。では、これマリオって呼ばれるのかな？じゃあマリオの方がいいのかな？エリナよりマリオの方がいいのかな？それともこれファイル名になるのかしら？これマリオって言われるんですか、それでもエリナって呼ばれるんですか、エリナにしたらどうなのかな。これあの昔のゲームでよくありがちのファイル名なだけとかなのかな。あ、本当ありがとう、ファイル名ね、オッケーオッケー、じゃあエリナにしておきます。なるほどね、よしよし、
ップってあやかたが独特だね独特だねこれねなんかかわいいねありがとね教えてくれて。マリオ RPG は DS の、私ねマリオ RPG を一切やってこてきていないんだよねありがとう教えてくれてありがたい、ありがとうございます。そうで一応ネタバレはちょっと一回私が悩んでる時はちょっと見てググってニヤニヤしててください。でよろしくお願いしますっていう感じですね。よろしくお願いいたします。はい、ペンギーカブさん、コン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 、カエリーナ、来てくれてありがとう。では、始めたいと思います。うおー、パチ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 。では。あ、そうだ、音量とかマイクとか大丈夫ですかね。大丈夫そうかな。では。お。あら。スーパーファミコンでこのグラフィックの良さ。すごい。すごくない？え？これ64じゃないの？え、これ64のグラフィックじゃないの？64のマリオとさほど変わらない気がするんだけど。言い過ぎかな。言い過ぎかな。あの綺麗な、なんてだろう。こうすっごい綺麗ななんか。2D で 3D 描いたような感じっていうの、なんて言うんだろう、どこ、え、どこ、え、いきなりクッパ城来ちゃったの。あ、なんかわかんない、なんか動きが私が思ってるのと違う。あ、なんか、あ、ジャンプした。そう、ね、ちょっとだけね、説明書見たんです、うん、え、乗れるの。そういうわけではないの。乗れはしない。あ、落ちて死ぬとかない。あ、ない。うんうん。そうね、だったんでしょ。安くなる料理危険付きだったんでしょ、スーパーミね。そう。いつもの流れね。あ、音量、映像、音声、大丈夫ですね。ありがとう。いや、ありがとうね。ね、リメイクね。みんなね、望んでたんでしょ。いや、やっぱりグラフィックすごいですね。スーファミ末期なんで当時こういうローポリムービー。あ、なるほど、すごいな。てかこれあれ？隠れながら行くみたいな。あ、なんで急にそんなアグレッシブな動きするの？どういうこと？どういうこと？え？え？あ、急すぎない？あ、あのね、え、急に、え、待って、一個言っていいですか？一個言っていいですか？一個言っていいですか？あ、違います。あ、もう一回やると、あ、そう、あのさ、これ説明書をちゃんと見ておいてよかったね。え、ちょっと待って、説明書見て、え、待って、これ本当にこれこういう始まり方、え、私何かスキップしちゃった、してないよね。え、こんなに、え、こんなに始まり方が、なんていうか、あれなんです、びっくり、え、嘘ね、グラフィック、そうですよね、チップね、あの、あれと同じぐらい綺麗ですね。あの、スーパードンキーコング2と同じぐらい綺麗。スーパードンキーコングシリーズ。あ、バイオしながらダッシュ。あ、ほんとだ！よかった、ありがとうございます。これもさ、戦った方がいいんだろうな。バックアップとかできたりする？そんなことはな。あ、嘘、なんで2匹になっちゃったの？アイテム何もないんです。あ、ジャンプ。でも今使うことじゃなくないですか？ねえ、この出方はさ、FF3 みたいじゃないですか。ファイナルファンタジー S3 とかさ、ファイナルファンタジーシリーズみたいな、あの、昔のやつじゃないですか、このダメージの出方は。あの、往年の、このやつじゃないですか。わかりますよ。いやー、これは、なんか謎の感動があります。シンボルエンカ、このゲームシンボルエンカウントなんですね。マザー2に引き続きですね。大丈夫なのね。
で、こうやって、あ、なるほど。なるほど、こうやってできるんです。はい。うんうんうん。こんな感じなの、急、急じゃないですか。ピーチ姫、クッパにさらわれて助けに行くのはいつも流れなので、最初がクラブマックス。なるほど。あ、門番？門番？門番さんがいるのね。はい。あ、そうなんだ。数が違うとか平気であるのね。ああ、なるほど、まあ、こういうのは前衛後衛からやっていくっていうイメージ、そういうのも関係ないのかな。なんか遠くは攻撃できないぞみたいな、そんなのじゃない、うん、こういう始まり方ね。え、これびっくりですよね。これでね、説明書見といたんですよ、ちゃんとね。これね、面白い。そうだね、スケアの時は高いやつだね。そう。アクションコマンド。アクションコマンドって何ですか？待って、アクション、待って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 、アクションコマンドって、私が、説明書で読んだのは、A が攻撃で B が逃げるか防御で X が得意技とかいうやつのことで OK？ 待って、 OK？ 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 大丈夫？違う？なんかひょっとしてなんか特殊能力だったりする？いや、あのね、説明書を読んだの。みんな、私が読んだ説明書をみんな見ながら見て。本当？え、これ、え、これ今そのことをアクションって言った？私は何を成功させたの？え、ちょっと待って、本当に今これ重要じゃない？そんなことない？大丈夫？おお、みんな、でもなんかそんなようなこと書いてなかったよ。え、そんなこと書いてなかったよ。何を、あれ、あ、これポケモンショックとかじゃないの？危ないんじゃないの？こういうなんか、あ、ピーチ、ね、これ危なくない？みんな暗くして、画面は暗くして目を離してみてください。大丈夫？なんかさ、こんなこと言っていいのか分かんないけどさ、映画のマリオみたい。クッパに気をつけて、マリオ。この音楽ちょっとあれっぽいですね。スーパーマリオ3の、あの、言っていいのかな、ボスの音楽みたいですね。あの、最後の。はい。が、今日こそ決着をつけてやるぞ。撮ってるとロープ食い込んでいたいのかな。ねえ、そうだよね。これぐらいの手入れないな、パカパカエースならないから。あ、大丈夫なんだ。ここで攻撃できるんだ。いいぞ。Y は何？あ、違う。X がアイテムか。で、Y がスペシャルってやつね。でもまだ良くない？いや、でもここでやってこそなんじゃないの？で、さっき押して思ったのが、押して覚えたのが、同じのを2回やるとその攻撃になるんだよね。よし。じゃあ。弱い。ジャンプ。ああ、全部同じボタンを押すんね。あ、強いじゃん。マリオ。マリオアパーツみたい。ね、これね、クッパ戦の音楽持ってくるのいいね。あ、そうだ。ワンワンを狙ってワンワンなんているの。おお、え、ワンワンも攻撃できるの？あ、ほんとだー。わかんなかった。ちょっと待って、ちょっと待ってね、まだちょっとやみ上がりなんで、あんまね、声すごい張ると、ちょっと待ってね。はい、あー。なるほど。じゃあ分かった、あれにジャンプでの方がいいんじゃない？ちょっと待ってね、こうじゃない？
待って、こうじゃない？違う？いやでもこういうのはそういうことでしょ。よし！ん？なんだこの音は。あ、はい、キータさん、カーリーナ、カーリーナ、カーリーナ、来てくれてありがとうございます。また悲劇の遺伝国家してる。げ話すんじゃないぞ。絶対話すな。頑張れワンワン。あ、ワンワンめっちゃ頑張ってる。ねえ、負けられない戦いがここにある。ねえ、クッパね、攻撃弱いね、不思議ね。ねえ、ワンワン頑張ってる。シャンデリワン、シャンデリワンっていうの、この子シャンデリワンっていうの、シャンデリワンって書いてあった。あ、そっか、ここで話したのか。お前には我が輩の未来がかかっているぞ。頼む、話さないでくれ。あれいきなり V サイン。マリオ、貴様も道連れだ。あ、なんかあれみたい、タービィのハンマーみたいだった。マリオ頑張って、ファイトよマリオ、ファイト。すごい、今すごいピーチ話すね。どんな悪いことしたらシャンデリアに食べる権利されるんですか。そうね。え、ほんと？アクションコマンドの子？アクションコマンドって待って、私の今やってるこれ、これでいいの？これアクションコマンド、これアクションコマンド、今私がやってるこの A と B と X と Y 合ってるのかな。とどめだ。てか私これでしか戦闘できないと思い込んでいますが、違う？待って。ああ。おお。結構ゆっくりじゃない？あ、泣いてる。ガハハハ。そう簡単にピーチは渡さん。ね、でも二人ともピーチから離れてるよ。貴様はいつも我が輩の邪魔をしようって。もう勘弁ならん。覚悟しろ、マリオ。マリオって、え、マリオちょっとそれは浮遊力ありすぎ。え、これはやってる、これはやってる、これは違うでしょ。え、これはマリオちょっとなんかさ、え、マリオこれはなんかずるくない？え、これちょっと違くない？だってさ、そんなちゃんと力あるの？おかしくない？あー、よかった。ね、ワンワンの人生、このワンワンの人生楽しいのかな、やばい。それは確かに。無事だったのね、マリオ。なんでこんなにハートマークなの？ちょっとなんか、ピーチが、私の思ってる映画でちょっと好きになったピーチとはまたちょっと違うピーチなんだけど、ちょっとまあ。とっても心配したのよ。なんか違うんだけど。クッパがゲームでは初めてまともにたくさん喋った作品。なるほど、なるほど。クッパの体重支えてる。ワンワンすごいね。ワンワンすごいね。あ、シャンデリワンなんだ。へぇ。キャー！城が揺れているわ。これクッパ城なんだよね。きっとわかんないけど。え、なに？え、なに？なんか、カービィの始まりみたいな。なんか、カービィのオープニングですって言われたら、あ、そうですかっていう感じの雰囲気。これ甚大じゃん、なんていうかすっごいさ被害ありそうなんだけど。あ、オープニングだ。あ、だからなんかオープニングしなかったんだ。あ、なるほど。今からね、やっとオープニングなんだね。すごい、グラフィックすごい。え、グラフィック素晴らしい。え、すっごい。あ、なんかやっぱりちょっとドンキーコング的な感じだな、このグラフィックの良さは。マリオさん、
家にはドアから入った方がお行儀がいいですよ。どういうこと？キノピオなかなかお楽しいな。あ、はい、みかんさんおかえりな。来てくれてありがとうございます。こんばんは、こんばんは。今ね、今日からね、あの初見で、あのマリオ RPG やっていきたいと思っておりますよ。いや、もうね、オープニング急でびっくりしちゃいました。ね、クッパやばい。ね、どっから出てきたハンマー、そう、リメイキではグローバルな都合でピースサインしなくなって、あ、なるほどね、ピースサインってね、ちょっと日本人がいっぱいやるけどみたいなのありますよね。うんうん。あ、そうなの、もうじきわかるの。アクションコマの、ほんと、めっちゃね、気になってんの、アクションコマの。クッパ城の天井とても高い。ね、めっちゃ高い。僕はピーチ姫を迎えに来ました。帰りが遅いので、キノコ城では心配しています。あれ？そうなの？うちに遊びに来てたんだ。あ、ごめん、キノピオ。あ、この音楽も。え、これ私、ぼかすの？あ、びっくりした。ジャンプしたらジャンプした。あ、ジャンプしたらジャンプするのね。あ、なるほど。え、今ね、コントローラー壊れちゃったのかなって思ったら違うんだ。なんかしながらベッドの上やったらなんかすっごいジャンプしてくれる。はいはい。はい。あ、なるほど。これ調べるとかできない。え、できない。え、なになに、どういうこと。え、なに、どういうこと。何したの。え、あ、これがライトの役割してて、Aボタンを押すとなんか消して一夜、あ、そっか、寝ちゃうんだ。はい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 。あー、めっちゃ探索した。なるほどね。いい最終回だった。そうだね。そう、解釈違い、すごいハートでね。そうだったの。はい、熊太郎さん、こんばんは、こんばんは。帰りな、来てくれてありがとうございます。めでたしめでたしね。マリオの映画で護衛のつけようがないってこと。あ、そうだね。クッパがピーチ姫さらのいつものマリオが冒険の始まりすぎない。なるほど、今からね。はい、イコさんおかえりな。来てくれてありがとうございます。ウェルカム、来てくれてありがとう。そう、首ってるみたい、ちょっとね。うんうん。さ、裏に実は何かあるとかない？私だったらそうする。ない。これは、あ、まあでも話そう。ピーチ姫いないですね。ここにいるって聞いたんですけど。マリオさん、長いお付き合いなだけに何があったか気づいてしまいました。またクッパの仕業ですね。え、なんでマリオはそんな落ち着いてるの。そうね、スケアシューがするね。あ、ベッドの上はセルフジャンプ。電気のスイッチ消したのでベッドで休む。あ、なるほどね、電気のスイッチね。無料泊、そうだね、マリオの家だしね。なるほどなるほど。何したの、キノピオ屋外で一晩寝かせながら。なるほどね、なるほど。そう、やっぱね、周り見たくなる。何度懲らしめても懲りないやつですね、ほんと。あ、でもなんか映画を私見て、あの映画めっちゃ楽しかったので、ちょっとなんか雰囲気そういう感じかなと思って、ちょっと嬉しいですね。あのキノピオの雰囲気かなと思って、なんかさっさと片付けて3人でキノコ城へ帰りましょう。僕はここでお待ちしてます。え、来てくれないの。もしお疲れでしたらキノコスタンドの明かりを消してベッドで休んでくださいね。もうそれしちゃった。もうそれしちゃった。え、なんかさ、強さとか見れたりしない。あー、ごめん、できた。ちょっと待って。ちょっと待って、バイは、はいはい。あー、なるほど。はい、あ、こんな感じね。はいはい。よし、これ特技ってことよね、きっとね。あ、装備はないのね、大事なもの。あー、なんかこの大事なものっていうのがちょっとスケアっぽくていいですね。え、はいはい、オッケー。おー、
たんだ。あ、ちょ、これ一応さ、なんかさ、二つにやるみたいな感じしな、やりません？はいはい、これね、叩けるのかと思ったら上になるんですね。そのことはキノピオくんは教えてくれてないですね。なるほど。ラストというのは自分で気合を急使いようと、確かにね。マリオ、姫にさらわれるのいつものことだからな。だから落ち着いてた。あ、そっか、このゲームでね、クッパがキャラ付けされたのね。よし、じゃあ行きます。なんか地図とか見れたりとかしないんだね。あ、はい。何？どういうこと？右に行くんじゃなくて左に行くの？え、違う？え、待って。え？待って、もう一回ごめんごめんごめん。これ今ここ？あー、はい。ちょっと待ってね。あー、もう一回クッパ城へ行けってことだよね。今それしかないからね。なるほど。あー、なるほど、こういうね。え、戻れってこと？あー、剣が刺さってるよ。むん、なんだお前は。え、なにこの人。そう、セーフだったんでね。なんで自分チンネル生放送こすってきてくれんね。確かに確かに、この人ね、二人は家近いね。見てわかるように、今日からこの城は、ええ、クッパと戦うんじゃないの？我ら、カジオー軍団のものだ。カジオー？なんにもわかんない。なんかカジオーっていうあの言葉、全然なんていうかピンとこない。それとも力ジオー軍団なのかな。いやいや、それはないよね。カジオー様かな。カジオじゃないよね。あの刀鍛冶の鍛冶なのかな。カジオなのかな。あの剣作るのがうまい王様とかなのかな。まあいいや、カジオ。じゃあ今は便宜的にカジオ様って呼んどこう。カジオ様の望みは実にわかりやすいぞ。それはこのワールドをいただくこと。うんうんうん。そしてどこに行ってもお前のようなヒーロー気取りがシャシャリ出てくるから、こうじゃい。なに、なに、え、あ、まあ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 、なになになに、どうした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 、え、なに、あ、なるほど、いけないようにしたのね。はいはい、孤島にしたのね。クッパ城の見える丘。なるほどね。はいはい。え、無理？別に？なんだね。カジオさん、敵はクッパだと思った？これがこのゲームのすごい、ね、すごいね。で、めっちゃカジオわかんない。ね、力王じゃない、力ジオ、本当に合ってるの？力ジオ大丈夫？大丈夫？合うの？もう分かんない。カジオがなんだかピンとこない。ね、顎外れますよ、そのね。門前払いされちゃった。話さないと。カジオ知ってますか？いない。嘘でしょ？え？嘘？え、私の部屋の中にいる？あ、マリオの部屋の中にいる？ひょっとして。あ、どうした？帰りなさい。ずいぶん早かったですね。もしかして忘れ物？ではなさそうですね。どうしたんですか？今までになかったパターン。
ターンですね。確かに今までになかったパターンだ。そうだね、新たなメカコンベーション竜王の城並みね。近所あれですね、ドラクエ1のね、見えてるやつね。急いでキノコ城のキノコ大臣に知らせなくちゃ。マリオさんもすぐに来てください。え、でも一緒に行った方が効率よくない？そんなことないの？まあいっか。なんかさ、ほら危険なくてよくない？まあいっか。おう、ごめんなさい。あれ、今のごっちんこでマリオさんのヒットポイント体力が減っちゃったみたい。なんで？そんな時はキノコ城名物のこれをどうぞ。キノコをもらった。アイテムの使い方ご存知？教えて。それではお本。アイテムを使うためにはメニュー画面を開きます。メニューはマリオさんの状態や持ってるコインの数などもわかるとても便利な画面です。まずは青くて丸い X ボタンを押してください。今ね、Wii のね、Wii のやつなんだけど。押してさ、どうぞ。これね。うん。これがメニューです。あー、嬉しいね。キノピョン見ててくれてね。はい。この画面で装備を整えて、すごい！ちゃんとこういうのが出してくれるの嬉しい。アイテムを使ったりします。あの、背景かわいいね。動いてる絵がね。まずアイテムを選びます。はい、 A ボタンが決定です。こちらが使えるアイテムです。アイテムの効果はここを読んでください。はいはいはい、あ、嬉しいやつね。ちゃんとね、教えてくれるの、こういうのありがたいんだよね。さて、キノコを使うときは、うん、ここに指を合わせてください。なるほどね。OKOK。 A ボタンを押せば、でもヒットポイント1で使うの超もったいなくない？ありません、そういうの。有能キノコ、そうね、当たり前ね。パントマイムね、すごかったね。ボディーランゲージキノコね、そう、すごかった。すごい、ボディーランゲージすごかった。キノコがマリオさんのところに、あ、これで、はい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 、これで誰にみたいな感じだってことかな。使いたいときはもう一回 A ボタンを、使いたくないときは B ボタンを押します。はいはい、今度は自分でどうぞ。アイテム、キノコで B ボタンを押してみるね、一回ね。あ、押せないですね。はい、 A ボタン、そうです、これで体力回復。 B ボタン今使えなかったです。え、エリちゃんセーブして。そうそうなの、さっき一回セーブしたから大丈夫かなと思ったけど、結構これセーブでやっぱこまめなセーブが大事。チョコボやモーグリのチュートリアルみたいな。ねねねね、もったいないよね。 L を選ぶと1個多めにキノコが持てる。あ、そうなの、そうなの。そうだったの？そう、押せないボタンを説明したな。そうなのよ。いや、そうなんだ。というわけです。これでヘトヘトになった時も元気になれますよ。ところで僕は何で急いでたんだっけ？そうだ！キノコ城へ続くマッシュロードはモンスターでいっぱいですよ。追っかけられて逃げてきたんです。マリオさん、やっつけちゃってください。ちなみに、あ、お、お、あ、え、アクションコマンドってご存知？あ、さっき教え、みんなあれだ、真剣ゼミでやったやつ。はい、鍵のない部屋さん、ただいな、おかえりな、来てくれてありがとうございます。今ね、ちょっと初めてのところなんで、一緒に、あの、私は初見なんですが、冒険の旅に行きましょう。教えて、教えて、何がそれなのかわからない。では僕が隣で説明しますね。オッケーオッケー。さあ、バトルです。うん。この音楽、これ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 、いい曲だと思ったんだよね。これいい曲じゃないですか。めっちゃよくない？めっちゃよくない？
まずはここまではきっとピーチ姫に連れられたんじゃない？いい曲だよね。まずは A ボタンで攻撃。あ、オッケーオッケー。あ、これのことをね。オッケーオッケー。そうそうそう。あ、じゃあなるほどね。こういうことね。もう一回 A ボタンで攻撃。この時にもう一回 A ボタンを押すんです。え、あ、そう、あのね、さっき不思議だったの。攻撃力がめっちゃ下がってたから、でもこれってランダムだと思ったんだよね。あの、なんていうか、その時の雰囲気、自分で操作ができるやつなんだ。ひょっとしてこれが、それが成功してるって言ってたあれね。え、なんでなの、ちょっと待って、教えて。ポーズが変わってダメージが、え、わからん。瞬間？敵の攻撃を受けた時にボタンを押す。何のボタンを押すの？え、何のボタンを押すの？ A でいいのかな？ A でいい。いいか。ポーズが変わってダメージが減ります。え、でも全然タイミングが分かんなかった。ただし敵の攻撃によってはコマンドが効かない場合も。なるほど、ありがとうございます。ずっとね、ずっと聞いてられる。え、A です。よかった。なんだこのキノコ支持中か。なるほど。そう、このね、 BGM ね、そう、私もしてる。これめっちゃいいと思ってたの。そうね、そうだね。手探りで今度は Y ボタンでスペシャル攻撃。え、今 A ボタンめっちゃ押したいんだけどね。で、あ、これもひょっとしてその何かでって感じ？え？え？それむずくない？え、それはむずくないですか？ん？ねえ。え？今のはちょっとむずいでしょう。これから覚えるスペシャルは技によっていろいろなアクションコマンドがあります。うんうん。メニュースペシャルで教えてくれます。うん、まあよくわかんないけど、特技はいっぱいあるよってことを言ってるのかな。読んでね。はーい。え、ちょっとわかんないというわけです。これでモンスターも怖くないでしょ。結構ざっくりだね。私の説明書読んだのと同じ感じでざっくり。え、ところで僕はなんで急いでた。え、どうしよう、ループしてるこの世界。なんで？やばい、ループしてる。ちょっとループ早くない？あ、そうだ、急いで大臣に報告だ。お騒がせしました。それではキノコ城でお会いしましょう。確かに戦ったら経験値とお金欲しいね。前は岩瀬や魔法使いなんで、この時は、あ、なるほどなるほど。ポケモンでボール投げた時とかに無意識にボールを押しちゃうやつにマリオらしくゲームは有利になるシステム。あー、じゃあ最初私ポンポンポンって何にも考えずに連打してた。結構連打でいけちゃうのかな。任天堂のマリオがただの RPG 作るわけがないので。あー、やっぱそうね、アクション要素ね。なるほどね。 A の攻撃の時は A、 防御の時も A で、 Y の時は戦闘に対するコメントは、そうそう、なるほどね。どうしよう、なるほど、オッケーオッケー。念のためにこれどうぞ。ほう、3つもキノコを3つもらった。はいはい、じゃあセーブしとこう。待って、これダッシュってさっき言ったよね。よし、どうしてもさ、私 B でジャンプってる、なんか A でジャンプしたくなっちゃうんだよね。困ったね。よし、なんかここも、よし。じゃあさ、待って、今のでさ、減ったりした？じゃあさ、ちょっとさ、体力回復しときたくない？万全にしろって。よし、いいぞ、もう2日経ってる。ピーチ姫がさらわれてから2日経ってる。仮眠じゃないとしたら2日経っております。ここでもう一回ちゃう、もう一回セーブ。セーブ結構早い、早いね。うん、
手でセーブ早っ。はい、よし、のんびりこのマリオ全然出発しない。確かにね、スーファミコンね、 B ジャンプだからね、ボンボイね、なんかね、アンパンマンがアンパンを友達に分ける感じか確かにきっとそうだね確かにあ、ジャンプしたらさ、踏めて強いとかでもなんでも、あ、よし、やってみるぞ。なんか開ける、この時、あ、いいね、いいね、いいね、あ、ちょっと下手。この時、え、わからん、これはもうわかんないな。これはこういう、これでちょっとわかった。これわかんない、え、わかんないな。はっ、ふっ、ってしてる時なのかな、わからなかったな。あはっ、ってパクってしてる時に A ボタンかな。もう一回、これはね、ここら辺なんだよね。あ、なに、なに、これ、防御が決まった時ってなんかきっとエフェクトが出ると思うんだけど、わからん、あんま防御分かってないな。あ、いけない、押すの忘れちゃった。ね、食事足らずに元気ね、ピーちゃん待ってるもんね。うまい、ありがとう、やった、できた、やった。防御、防御、どれが、あ、捕まってる。え、早くない、捕まんの早くない。あ、でもきっと向こうに行ってとかなんかな。ちょっと待ってね、こうね、これぐらい、うーん、体感わかんないな。私今やばいじゃん。え、結構ヒットポイントやばいよ。え、ヒットポイントやばい、ヒットポイントやばいよ。キノコってバンバン食べてもいいものなのかな。でもギリギリを狙うんだったら、あともう一回さ、スルーできるんじゃん。でも全部戦っといた方がいいの、それともさ、仮面こうやったらまた出てくるような感じ。あ、これどういう感じのシンボルエンカウントなんだろう。ちょっといい、ちょっといい、ちょっといい。これってさ、例えばさ、ちょっと待ってね、一回さ、ね、何も分かってない状態だから、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね。でさ、回復させるじゃん。そしたらさ、敵はさ、またさ、湧いてるのかな。お、ごめんね、すごい手探りでごめんめっちゃ手探りでごめん。ちょっと待って、どういうこと、どうなの。うん、普通にいるんだ。あー、で、避けたところで、あ、なるほどね、ずっといるんだ。はいはい、川のように流れてますね。はいはい、もうちょい戦った方が良くない。だって経験値得てるよね。わかんないけどね、えこんな感じ。あ、ちょっと生き延びはダメですちなみにアクションコマンドで防御できない攻撃は、攻撃を食らう時の腰のエフェクトが出ない。あ、そうなんだ。頭を押さえてるのは成功し、あ、しゃがむ、なるほど、うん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 、覚えとくそうそう、仕様の確認したくなっちゃう。え、あ、ずっとこれできる。あ、ちょっとあれ、ジャンプじゃないとダメ、あんまり効かないみたいな敵とか、そういうこと、そういうことなのじゃよみたいな。空飛んでるからジャンプしてみたいな、本当の世界みたいな感じ。え、でももったいなくない？いや、もったいな
何が楽しかったのかちょっとわかアイテムキノコもらったやった本当はもっとでもさこれってさ次のさレベルアップはどれぐらいとかそういうの教えてくれる あとじゃあレベル上がるまではさちょっと戦いたい気がするねねいやでもこの音楽いいなやっぱあ、ダメだ。しゃがまない。ちょっと待って、ね、学びたいな。なんかあるんだろうな。絶対パタパタとぶつかる？私はパタパタとぶつかる？フリーボーと戦いたいよね。ね？なあなあなあ。今じゃない？どう？違うな。あれ？あれ？待って、絶対ここに来る？ちょっとここら辺で。こういう感じかな？よしよし。この上にとかは乗れないのか？乗れないんだ。いじめられてるよね、これ絶対もうたまに出てくるお花はな あ待って、うまくしゃがめないあれねえ、防御そうむずいねえ、体で覚えるしかないあ、こうやってレベルが上がるんだあ、なんかさレベル上がった時の音楽とかないのざっくり上がるんだねはいはいあ、何がいいのこれ普通のキノコなんだろうな、わかんないけど何がいいんだろう、でもさ、こういうのってスターガンじゃないのこういうのってスターがいいんじゃないのしよう、なんかスターっていいじゃんそういうことではないのええんちゃうほんとなんかわかんないけどスターあ、魔法いいんじゃない助かりましたところでこんなの落ちてましたきっと何かの役に立つはずハニーシロップをもらった。あ、なるほど、自分で能力を上げていくことができるのか。なるほどね。なるほど、なるほど。そうね。何日間私がね、あうえー。一緒に今度こそ行きましょうじゃないんだ。でもさ、違うマップ行ったらもうグリボーいないんじゃないかな強い敵になってそうじゃないこちら中に住んでもびっくりしたびっくりしたびっくりした待ってねもうこの時点でやるってのはどうですか違うちょっと待ってあれ防御あれあれ防御 A だよねいけるわけじゃないんだ。あ、何？何？あ、なるほど。なるほど。はい。これね、あそこのお花をに乗れるようになるんじゃない？今は？違う今はよし分かった分かった口パクってした時に A だ待ってもう一回あ違うちょっとずるいずるいよずるいよ同じ口パクっていうのでお願い
いやでも待てよ。ってことは本当に攻撃が来る寸前で A を押せってことなのかもしれない。あれいなくなるんじゃないの？ねえ今ちょっと待ってこれであそこに乗れるみたいな、そういう素敵なシステムじゃないの？あ、え、なに？無限で敵にぶつかるんですが。待って、永遠に、ちょっと待って、うわ、待って。あ、違う、思ってたのと違う。え、思ってたの、違う、あれなんか全然、あとちょっと。ねえ、めっちゃどっから溶け出したって感じだよね。あ、よかったんじゃない？今初めの頃できたか大丈夫と。あ、ありがとう。なるほどね、キノピオも一人でできるぞみたいな気持ちなのかな。助かりました。ところでこんなの、あ、アイテムいっぱいくれるのね。フラワーカプセル、あ、今のうちにこのアイテムそれぞれ何に使うか見とこう。FP のマックス1増やし、FP って何？すごい、 FP って言葉が一個もないんだけど。FP ってないんだけど。え、なくない？ FP ってなくない？え、FP って FP ってない？あ、でも待って、 HP に対して FP だったら MP みたいなこと？あ、フラワーの F だ。あ、FP フラワーボール、あ、ありがとうございます。なるほどなるほど、 MP ね。 PP とかマザーという PP、 あの一般的に MP ね。なるほどなるほど。あ、なるほど、ありがとう。これいきなり食べていい？ん？違う、これ装備だったりする？ひとして装備？違う。アイテムか、食べていいのかな、今食べていいのかな。ステータス伸ばす系の消費アイテム、あ、なるほどなるほど。でも今食べて平気なのか、ランダムでさ、とか1とかだから別にランダムでもない。なるほど、ここに使うってことを教えてくれてるんだ。ねえ、フラワーカプセルのさ、動き方超面白くない？綺麗に動いてくれるね。じゃあこれ使ってみましょうか、試しにね、こういうのはね。あ、なるほど。うんうん。オッケーオッケー。でなんだけどさ、さっき私が思ってたんじゃ、待って、あ、わかった。助走つけてジャンプしたら結構飛べる。あ、飛べない。待って、さっき私が望んでたのは、待って、違うんだよな。こっち、あ、できるじゃん。あ、できないけど、え、ちょっと待って、違う、あれ、なんかさ、この人さ違う方向の向きにしてくるの。あ、そういうことね。はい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 、分かったけどできるとは言ってないよ。できました、よかったね。あ、なに、え、なになに、ちょっと待って、何もらったの？え、なんかを手に入れたとか普通こういうのって、え、もらってないの？何をもらっ、どうした、何、どうした、何だったんだ、え、普通何だったかとか教えてくんない？なんだ、あ、フラワーポイント上がってる、気のせい、違う、これ待って、え、違うのかな、最大値上がった、
の宝くじ、あ、やばそうなんだ。よろしくお旅なんてアクション難易度わかんないね、高いですね。いや私こういうね、なんかね、あのね、これなんか昔のレトロゲームの 3D 表記がね、結構ね苦手なんですよね。ワーポイントパーティー全員で共有、あ、共有なんだ、あ、よかった、そうなのね。あ、じゃあ使っただけ大丈夫ね。ブラーポイント管理、ふむふむ、ね、ウェーブしてるよね、あれかわいい。ほんとちょっとね、なるほどなるほど。え、じゃあさ、そっち側にも行けたりとかするわけでしょ。あ、なんか引っかかった感じがすごいする。まあちょっと練習になるもんね。ちょっと待ってね、ちょっと覚えたわけ、ちょっと見て。あ、ちょっと待って、ちょっと、うわ、今あれ違う、ねえ、もう一回もう一回やらせてください。あ、だからさ、ずるくないって、トゲにすんのずるいよ。あれ、でもトゲも防御ができるんだもんな。じゃあきっとなんかがあるんだよね。あ、特に何もないね、多分。あ、じゃあ君は、君は動かないパターンのやつだよってこと。あ、でもそれほどジャンプ力はないよってこと。別に関係ない。ここに実は何か秘密のものがあった。そういうわけでもない。うん、びっくりした。でもやっつけないとダメなんじゃない。そうよね。一瞬しか見えないけど、ああいう風に宝箱で、あ、なるほどね、伸びるんだね。ありがとう。今だ。あ、違う、あれタイミング合わないな。防御むずいな。1、あー違った、キノコ、キノコが手に入ったパターン。ヒットポイント上がった、わかんない。あれ違う、あれ待って、ひょっとしてフラワーとかそういうのって何かわかんないけど自然回復なの。いや、ん、それとも私が今びっくりマーク、あのハテナブロックを押したからなの？説明書をざっくりしか読んでないことがバレますな。な、そのうちわかるでしょう。あ、十ゲームじゃないと、これはトゲ、トゲ、トゲ像、トゲヘイ。え、違うな。防御、防御。あー待って、むずいな。え、防御むずいね。宝物かキノコ出る場合は、あ、その場で回復。あー、なるほどなるほどなるほどね。はいはい、考察との勘違いを楽しんでもらいたい気持ち、めっちゃ勘違いしてる。ゲーム側の説明則もかなりあるけど、それはそれとして初見のために黙っておくべきポイントはあるんだ。そうね。ありがとう。そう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 、いい感じにね、黙っていていただいて嬉しい。あ、なるほどな。待って、大丈夫かな、人、待って、大丈夫だ。待って、これね、むずいな。今か、今だ、ちょっと待って。でも今私何とも言えないタイミングだったよ。再現不可能みたいな。ちょっと待って、再現不可能だな。ちょっとこれ雰囲気だな。うん、雰囲気だな。ちょっと待って、これはなんか、なんか攻撃がツンタンって感じ、攻撃がツンってきたらタンって感じ。あの何言ってるかなんだけど。あ、ちょっと急に来ちゃった。ちょっと待って、ちょっと待って、え、こっちのマップなんかあるかもしれないじゃん。ちょっと待って、これはこれ以上いけないっていう印、ちょっと待って、あ、通れるんだ、やば。あとなんか、あれ、なんか、え、あー、全部歩いた方がいい。あ、ダッシュのこと忘れちゃう。あ、でも今奇跡的な、あ、ちょっと待ってね、ちょっとやってみますね。ちょっと待ってね、それ
これツンランぐらい。これ次回忘れそう。これは私断言できる、忘れる。え、これ私これすぐ忘れそう。あとなんかさっき奇跡的にぶつからないんだよね。ちょっと待ってね。あとどれくらいで次のレベル上がる？ちょっともう1レベル上げときたいな。あ、やばいやばい、ボスじゃん。やばい。ここ通りたいってか。右手の自慢のハンマー見えるだろ。みんなオイラで苦労するんだぜ。あ、はい。マリオさん、左手につかまれた僕も見えますよね。こいつ強いですよ。あ、ちょっと後でにしよう。ちょっとレベル上げしてくるから、まあ待ってて。ちょっともう1レベル上げてた方がいいと思うんだよね。あ、ちょっとミスった。あ、負けちゃう。え、あれ、ヒットポイント見てなかった。忘れてた。あ、もう一回ですね。はい、何もかも初めてかな。ごめんね、ちょっと頑張るよ。おや。でも大丈夫、今私は知識という素晴らしいものを持っているから。あれ、ちょっと。まあまあ、こんな感じでやっていきますよ、みんなよろしくね。ね、ね、そうだ、フラワー、学びやった、フラワー戻ってる、どういうことだ。今日1日時間で覚えたら、そうね、少しずつね、体力やばいこと忘れていたよ。映画でマリオも練習しなきゃって、女性なんでたら、そうだね。ちょっと待ってね、ミスだったから。でも今しゃがんでないからできてないんだろうな。なるほど、じゃあまた1からね。そう、ズンタンぐらいね。ね、やばかったね、チーム出しに踊る。知識が来て、そうそう、大丈夫。え、でもなんか何かは残ってるって聞いた、なんか説明書で見た。よし、待って、ほらこんな感じ。ダメだ、これ私心の中でツンタンって言わなきゃダメだ。どうしよう。もっといい方法はないの。これ完全にあれだ、私マリカでさ、え、2匹に来ることあるんですか。じゃあちょっと待って、ちょっと一回さっきやってみたかったジャンプも練習しとこう。ここぐらいだったのかな、てんのかな、どうだったのかな、今できてたのかな。いや待って、ミスだ、ちょっと待って。あの状態の時ってツンタンガもできないんだが、どうしたらいいと思う。知らんがなだけど、どうしたらいいと思う。よし、ピョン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 、いいね。で、レベルはそのままになってる。そういうこともある。そうだね。ミスだと子たち。ね、そうだよね。パタパタドライブ見つけたもんね。そう。ジャンプが効くね。ってことはさっきのあの子にもジャンプだな。ちょっと待って。ツンタンでいこう。もうちょっとものにしよう。ツンタンを。ちょっと待ってね。ツンタン。あ、違う。なんかね、すごい変なね。あ、やった、レベルが3に。わかった。え、ファイヤーボールだって。めっちゃ強くなっちゃった。で、わかりましたよ。ヒットポイントを上げればいいということに。私は、え、でも待って、どうなの？でも今、序盤はさ、ヒットポイントなんじゃないのかな？
ていうか仲間が増えるとしてマリオはなんだ？エースアタッカーなの？それとも盾役なの？それともサマルトリアの王子なの？どっちにしろ最初はヒットポイントでいいんじゃないかな。うん、よし。まあそんなこんなでぴょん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 。おお、いいね。いきます。このマリオクッパ倒したんですね。ね、多分多分当てて。あ、違うな。でもこの BGM 最高、永遠に楽しい。え、2回目です。ハニシロップ、オッケーオッケー。え、ま、あのさ、こっち別に何もなかったもんね。なかったもんね、大丈夫。うんうん。あ、じゃあまたあれだね、君、あ、はいはい。ちょっとこのゲーム楽しいんだけどこのゲーム楽しいんだけどどうするこれ楽しいな。このゲーム好きな人わかるなちょっともう楽しいんだけど、ちょっとでも見てわかる通り私結構多分遅いと思う。なんか進みが大丈夫かなまあまあまあのんびりやっていきましょうね。水曜日曜にね、いつもやりま、あ、やるんでね。はい、中里シュートさん、こんばんは。こんばんは、おかえりーな、来てくれてありがとうございます。今ね、初めてのスーパーマリオ RPG やっておりますよ。マリオ成長方針だよ。そう、悩む。楽しい。はっ、よし。え、あ、あ、そっか。あ、え、私来るタイミング間違えたかな。まあ、いっか。これさ、はっ、まあまあ、で、次はこれの方がいいよねって話になるんですね。ここの時、よし、これはね、ちょっとね、結構うまいかもしれないですよ。はい、キャナーさん、コンリーナ、コンリーナ、おかえりーナ、来てくれてありがとうございます。今ね、スーパーマリオ RPG 初めてのやってすっごい楽しい、もう楽しいと思っております。でね、今ね、実はね、一回ね、もうあっさりとやられましたこれね、さっきやったところと同じところをやってるんです。なんで、これ使っていいよねってことになったんですよね。あ、なるほど、回復もするから、回復もするからこういう感じで、なるほどね、オッケーオッケーオッケー、おー、わかるよ。回復アイテム的な感じでもう使うといいってことね。でも私はそれを覚えてられるかな覚えてられるかな。待ってくださいね。待ってね。うん、うん、うん。おお、よしよしよし。なんかね、ふわっとした感じで防御できると成功するな。マジのラインだね。いや、すっごい楽しいです。楽しい。でもね、緊張感ありますね。そう、スーパーファミコンでね、発売されて、高評価ありがとうございます。いやー、押していただけると大変ありがたいです。ありがとう、おかえりーな、来てくれてありがとうございます。これ面白いですね。マリオのジャンプすごい。フラワー、フラワー、ふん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 。戦闘中は使えないけど全開するというのはポイント。うんうん。これね、そうやね。そう、これね、Wii U のバーチャルコンソールで遊んでおります。結構まだあれだね。
平かな。ね、きっとね、この後ね、リメイク版で、いや、リメイク版もすごい、なんか本当に、待って、これ道塞いでるわけではない。なんかすごく綺麗ですよね。ちょっと早かったな。これむずいな、でも面白いな。防御狙うの面白いな。え、待ってね、別に何もなかったね、何もなかったですね。じゃあちょっと待ってね、え、何もなくて、何もなくて、何もなくて、でここで行ってレベル3でいけるかな。やってみますか。このゲーム初見なのはびっくり。いや、なんかなんでだろうね、なんかなんかね、マリオ RPG 系はやらなかったというか、家にあのね、持ってかれてしまってないみたいな。持ってかれてって全部私 もらいものっていうか、あの受け継がれし者だけなので、そう、あれなんですが、オイラと勝負する機会、相手になってやるぜ。え、二人だなんて聞いてないよ。だって一人称オイラだったじゃん。でも普通さ、あ、でも待って、この敵ジャンプでもファイアボールでもいけそうだよね。ファイアボールやってみます。でもさ、私ファイアーボールのさ、待って、わかった、わかんないけど、あのさ、私さ、ファイアーボールのさ、いいタイミング知らないんだよね。ファイアーボールのいいタイミング知らないんだよね。ジャンプで行きますか。ジャンプでとりあえず、まあ成功するかわかんないですが、ここ、よし、よし、ジャンプだったらあと何回もできるから、ジャンプにしよう。今だ、そうなの、よしよし。え、めっちゃあのコイン取りたくなる。根性、どういうこと。あなたが急に根性アップとか言って、別に何も魔法の名前じゃないんだね。なんかあの、なんかそういうスクルトみたいな感じじゃない、スカラとかじゃないんですね。じゃあせっかくなんでファイアボールいきます。あ、でもそれだったら6だから2回やれた方がいいもんね。今、よし、あ、よし、あ、ひょっとして防御貯めたからファイアボールの方が良かったですよっていうこと。ま、ひょっとして、いや、まあ、通るから。大丈夫だった。HP 気をつけてね。ありがとう。アクションコマンドはタイミング押しだけとは限らない。なるほど。そうなの？そうなのですね。そう、急に二人にびっくりした。マリオストーリーも方向性は多少違うけど、おすすめしたい。ふむふむ。人みんな回復してからハンドトロス行ったら、何も考えずに、突き進んでしまう。皆さん次第では検索クリアして記憶が新鮮なうちにリメイク説明するということも、あ、なるほどね。マリオストーリーもございます。ハンマーブロス、確かにみんな本当にありがとう。ね、急に2人でびっくりしちゃった。あ、そっか、ハンマーブロスは大体2人組だから、あ、天才、確かに、あ、確かに皆さん天才、確かにそうだ、確かにそうだ。
フラワーセットってなんだろう。ありがとうございます。早く大臣に知らせようとしてちょっと急ぎすぎました。さあマリオさん、キノコ城はすぐそこです。あれ、このくたびれたハンマーは。あれ、これさ、あのクッパのじゃない。これは重いんだね。マリオさん、あ、違う、これはブロス印のハンマーですよ。あ、そういう、これで叩けばどんなやつが出てきてもへっちゃらですよ。うんうん。え、急に、ちょっと待ってちょっと待って、ちょっと待って、え、誰してんの言葉。え、ちょっと待って待って、これは何。え、急に何、ナレーション入ったの急に。旅は道連れ、世は情け、持っていくと何かと役に立つに違いないみたいな、こういう感じ。それともマリオが言ってんの、これどういうこと。ちょっと待って、急なやつ。おう、ハンマーを手に入れた。さあマリオさん、キノコ城へ急ぎましょう。僕は、長谷さん何先に行くの、まあ、分かんないけど僕は先に行ってますね。早いなあ。待って、いろいろなんだ。いい感じ、ありがとう。標的戦で覚醒するのは主人公の特権なんだぜ。うわ、ほんとそう。ひとまいてありがとうね。優しい、ありがとうね。気合で押し切るハンマープラスの自分の効果とか、うん、そう、それは言わない方がいい。ちょっと、まあ、わかんない。あ、パチパチ、拍手ありがとう、グレートも、風船もありがとうね。初物2体目撃やった、ありがとう。そう、知らないのもいいとこと。そうね、初武器も嬉しい。ね、謎のナレーション、謎のね、語り始まったよね。あ、そっか、スクエアが喋ってるのか。じゃあ、しょうがない。待って、装備かな。え、私が装備できるの？叩いて潰し、待って、でもさ、この装備の仕方まで教わってないんだけど。で、まあ、こんな感じ。え、私、あ、上がる。素早さが減るとか、そんなことないの？ハンマーでいいの？ハンマーでいいの？ハンマーでいいの？マリオ、ハンマーでいいの？本当に？なんかさ、スパナとかそういうのじゃないの？あ、丁寧にマリオが次に新しい技を覚えるのはレベル6ですとか教えてくれてんだ、優しい。火の玉をつける。残念だで火の…わー、見といてよかった。残念だで火の玉を打ち出す。全然よく分かってないけど、なるほど。あ、なるほど、踏みつける直前にボタンを押せばさらにダメージ。あ、なるほどね。それでさっきあれで、ね、これは連打ね。オッケーオッケー、私が覚えてるとは思えないけど大丈夫そうです。この全部メモって、なんかあの貼っとこうかも。はいはい。あとは、でもなんかさ、さっきさ、フラワーセットって言ったのがあったじゃん。フラワーセットって、これこれ、あ、そうなんだ、そうなんだ。こんなにマリオに使っていいのかな。でもまあ最初だからいいか。それぐらい結構優しいってか甘めであれと思うんだけど、そうでもないのかな。結構私さ、エリクサーを使わないタイプだけど、今回はそういうことせずに頑張って使っていこうと思ってるんだよね。ちなみに開発段階でマリオに剣を持たせる案もあったが、宮本さんからマリオに剣はダメ、ハンマーならいいよとなった。なるほどね、さすが宮本さん、信頼できる。自分は宮塚だから迅速に、ヒゲオボランティアだからのんびり。あ、なるほどね。ナレーションはおこじょが喋ってます。確かにそうかも。いいね、なんちゃって。魔法の強さと書かれてる通り、このゲームのジャンプはジャンプという属性の、あー、なるほど、空属性のみたいな感じか。はいはい、こういう感じ。マリオは初登場のアーケード版の時、ここからハンマー、あー、そうなんだね。で、あと今思ったんだけどさ、そのマップから出たらそのマップ違うところに行けるのか。
それとも端っこに行ったらなのかな。そのそういう感じだよね。まるで、うん。ねえ、スクエアっぽい BGM。 あ、落ちちゃった。あのさ、ちょっとさ、スクエアっぽくてびっくりした。なんか一瞬私あの FF4 のさ、あれっぽくてびっくりしちゃった。タララッタッタララララッタララッタララララララタララッタララララララッタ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 ってやつ。タララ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 、まあいいや。あれ、ピーチ姫を見かけないけれど何かあったの。まさかまたクッパに。あー、やっぱそういう感じが。お外の人全部喋ってからお部屋に入ろうか。こつけたワニに慣れ慣れしく話しかけられなかった。あいつ何なんだ。あれあれあれ、財布が見つかんない。落としたかな。ふんふんふん、確かに今日はもうリンク。ねえねえ、確かにところどころね。あ、キノコ城に行く前セーブをした。セーブってあっちこっちにあるわけではないんですね。なるほど、そういうゲームではないの。一応ね、確かに私ってやばいからセーブしとこう。こんな、え、ここだけにしかセーブのがないのかな。私、街があったらセーブがあると思い込んでたんだけど、そんなことない。ひょっとしてそんな感じでは、そんな都合のいいゲームではな。なるほど、こういう風に外に出れるから一回一回戻った方がいいのか。うんうん、はい、マリオ得意のジャンプ見せてよ。はい。キャー、かっこいい。え、そういう、そういう、これお城入っちゃう。マリオさん、どうぞお入りください。あ、なるほどね。はいはい。あ、こういう感じなんだ。城下町なのか。ここはね、ここはね、うんうん。あ、めっちゃ、あー、RPG でよく見る風景、これよくある。この止めちゃうんだよね。マリオ、私ね、大きくなったらね、マリオのお嫁さんになってあげる。大丈夫、クッパが来たらあっかんでしちゃう。うちの孫も花を愛するピーチ姫のような心優しい人に育ちますように。ねえ、これあるあるじゃない、こういうの。え、いいな。え、芸が細かい。見て見て、くるくる回ってる。すごっ。キノコ売ってんのかな、そこ。最近怪しいやつがいるというので見張りをしています。うんうん。あ、え、これ看板、看板なのかな。すごいよくできた看板。え、こういうさ、隠れたところになんかあるとかあってもいいと思うんだよね。誰かいるとか、なんかジャンプしたら何かあるとかさ、そういうのあってもいいと思うんですが、ないのかな。ないか。じゃあとりあえず、うん、財布探してる。じゃあとりあえずお家に入って今度お話を聞きましょう。あ、そうか、そうね、うん、ありがとう。あれね、私の記憶のねやつ。そうそう、ありがとう。宿屋にセーブがあるの。なるほどね。おじいちゃん、財布はおとつい食べたでしょ。トントン。いいな、これ料理作って、こういうの分かるよ。
マリオ、2階にいるうちの弟に会いに行ってね。なんでだ？もぐもぐ。こういうさ、タンスをさ、見れたりとかはしないんだね。階段は、ああ、立体的不思議な感じでいいですね。はい。え？あ、こういう？ぴょんぴょん。一生懸命練習すれば、マリオみたいに上手に飛べるかな。うん、頑張れ。頑張るかわいい。ちょっと待って、おお、これでどっか行けるとかない？なんかさ、もっとジャンプができるんだよみたいな、ない？そういう楽しいことないか。なんかこれ怖いね。バグってさ、変なところに行けちゃいそうになって怖い気持ちになるんだけど、そういうのはさすがにない。そういうのはさすがにないか。あれ、でもなんで私会いに行ったんだ？弟に会いに行った意味とは？え？え、なんだ？慣れないよって言った方がいいのかな？ファンだからってこと？ねえ、壁抜けできそうだよね。マリは勇者じゃないからそう、やっぱそうだよね。憧れてジャンプしてるからファンだからだよねなんかあったよ、ありがとうございますみたいな、なんかあの、もうちょいなんかあるともっと嬉しかった。キノさんってんだ。僕たち今度結婚することになりました。おめでとう。あのさ、キノはキノコのキノなのに、ナンシーは全然さ、キノコにかかってないけど大丈夫？結婚式ができるところ知らない？そういうのをもう探してあげなきゃいけないのかな。なんかさ、今一生懸命キノコにちなんだ名前考えようと思ってんのね。でもね、全く思い浮かばなかったんだなかった。キノコとか、あ、そうか、キノコになっちゃう、ウォッフォッフォ、子供は元気が一番じゃ。おじいちゃんとおばあちゃんに育てられてる子なのかな。なんかさ、動きそうなんだけど、なんかさ、これ動けそうなんだけどなんかいつか何かであってほしい。あ、待って、この上とかも乗れんの？あ、乗れるの？乗れてる？乗れてんだね。じゃあ結構乗れるんだ。結構このゲーム乗れるんだ。で、妙な立体というか、なんかこう後ろっぽく、こうなんか妙な立体感なんだ。なるほど。一国の姫がさらわれたというのに、エリン、何エリンギ、うん、確かに確かに、土足で人んちに上がり込んだりはやでそうね、よし。あれ、マリオかい、元気そうじゃの。今日はカエル仙人のお使いの子が来るはずなんじゃが、どうしたのかの。カエル仙人のお使いの子、あー、なるほど。おう、買い物かい、何が欲しいんじゃ。やっぱりそうか、アイテム屋さんなんだ。あ、ん？あー、なるほど。はあ、なるほどね。あー、待って、何これ。あ、FF っぽい、あのアクセサリーが能力がついてるやつなんだね。ジャンプの効かない敵も KO です。どういうこと？割とどういうこと？
の効かない敵にもダメージが入りますとかかな。毒ダメージを防ぎます。あるマップとかでは有効とかになりそうな気配。普段これでみたいな。だけどこれを絶対使う必要な時もあるのじゃみたいな感じかな。でもこういうのってさ、なんかさ、最初のうち宝箱でなんか手に入りそう、なんかさ手に入るみたいなことが起きるんじゃないかな。この街を出るまではちょっと買わなくていいかなっていう。そんなところで何やっとんじゃ、さっさと降りなさい。もうごめんごめん。なんか下がある。ね、帰る、ね、買い物で RPG っぽくなったね。ね、自由度高くていいね、これね。だって、ペチームさらわれね、いつものこと大事だそうね。ほんとそうだな。マリオワールドだとスピンジャンプでトゲつきも褒めたり、ああ確かに下、はいはいはい。私の前に立ちなされ、はい、ジャンプしなされ。あ、これお金取られちゃうか、わかんないけど、え、ショップだよね。はい、あ、なに、この人ワニかと思ったけどワニではないんだね。怪しいと思ったら、え、ジャンプしなされ。このワールドにはの隠し宝箱っちゅうもんがあるのじゃ。お主のジャンプ力で探してみるわよ。まだあるってこと？そういうことではない。今ここはここだけだよ。すごい。なんか特にな、どこっていう。この先頑張るのじゃよ。頑張る。なるほど。いや、なんかさ、お財布を落としたって言ってるからさ、この人なんかと思っちゃった。なんかさ、いたじゃん、さっきさ、お財布どこ。そうか、それでこうやっていっぱいジャンプしててもあれですよ。ジャンプが身分証明書。みんながこのジャンプができないからか。待ってね、今度はあとここかな。宿屋、ほんとだ、セーブがあった。まだいいかな。ちょっと待ってね、ここがせ、あ、怖い、なんか紫、うるさい。どうしたの、どうしたの。紫だから毒キノコに当たっちゃったのかな。あ、寝てる。いつも寝てるわけじゃないよ。ほんと？そういうことではない、なんか起こすとみたいなことではない。そういうわけではないのね。ごめんね。あ、そうだよね。ごめんね。そっか、寝方。思春期だね、思春期だね。よし、セーブしよう。え、待って。え、どういうの？あとさ、地味にさ、なんかさ、プップーって、あの、ヨッシーの音みたいな。あとさ、これさ、今動いてなかった。あれ、気のせい、気のせい、さっき
きからここにあった。そうなのかって、さっきこの辺にあんのかと思った。ミランチに関わるお越しかな。よくなかったね。よし、お城に行こう。なるほどね、ジャンプがめっちゃ重要、めっちゃ重要って感じで。よし、ついにお城に行こう。あ、マリオさん、着きましたね。大臣に報告しなくっちゃ。一番奥の部屋で待っています。なんで一緒に行かないの？あ、待って、なんかその私が言ってたところってなんかこういうとこだったんだよ。そのでも今の人に乗るって無理じゃない？今のあの速さのやつに乗らないといけなかったのかな。ここがもう上？あ、ヒチエムの部屋。まだ姫が帰ってきませんの。大臣が非常に心配しています。もちろん私も。この私が唯一知ってる、でもまあなんだろう、初見だから知ってても取れないかもしれないし、まあ、取れなくてもいいかなっていう気持ちではある。なんかこうコンプをするあれではないかなと思う。ん、はい、吸血鬼さん久しぶりだね。この BGM は DS1 のいただきストリートの曲のイメージが。そうなんですね。おかえりな、来てくれてありがとうございます。これね、初めてのスーパーマリオ RPG やらせていただいておりますよ。なるほど、それで一緒に走ってポンってやらなければならなかったとかなのかな。だとしたらすごいね。僕は倉庫版しっかり版をしてます。大事な許可ないと通る。なるほど。え、待って、広いね、やっぱお城。ここは客間です。掃除をしているんで倉庫版サボっていませんでした。ちゃんとしてましたよ。はい、なるほどね。そう、なんかそのコンプをしたい人はみたいな感じなんでしょね。今のでやらなければならなかった。めっちゃ無理じゃない。絶対無理じゃない。マリオさんがいらっしゃいました。一人喋ろうと思ったのに。これはこれはマリオ殿、お久しぶりでございます。コクうむクッパ城の方からすん、あ、クッパ城の方からすんごい音がしましたが、今度はクッパめ何を企んでいるのでしょうな。うん、おや、ピーチ姫は一緒では。確かマリオ殿と家に行くと言って出かけたのですが。え、まだ話してないの、キノピオ。あれ、もしかして大臣って一人称大臣なの？大丈夫？大臣、一人称大臣なの？大丈夫かな。大臣、嫌な予感がしますけど。まさかまさか。こういうこと大変で、こうでクッパが来て、うん、めめうん、けど、助けて助けて。なんと例によって例のごとく、またまた姫はクッパにさらわれてしまったのですか。いや、なんかちょっと違うっぽいんだよな。
例によって例のごとくまたまたマリオ殿に頼るしかありません。どうかクッパ城から姫を。もう一回言わないと、なんかズドーンってやつ。うん、違うよ。急にわはは、やって、うわー、よー、落ちる、キャーキャー、うそ、わはは、自分も落ちる、ドーン。あれ、剣の話した？そう、なんかドーンってなって、で、橋が壊れちゃったの。そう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 、さらになんとクッパ城がそんなことに、助けに行きたくても入れないなんて。マリオ殿、今度の冒険はそう簡単には行きませんぞ。なんで、誰目線だ。どうかお気をつけて。頑張る。大臣の許可いるの、それがマリオでも、あのマリオでも確かにね。何度で頭で季節にキノコは3日ほど熟したね。キノコはすごかったね。キノピは報告遅いから。そうか、そうね、怖かった。まあ確かにね。あ、ファミコンセクイズやりました。私もさ、やりましたよ。雑談ね、次の月1雑談の時に結果話すので、お楽しみに。RPG の進化は喋らないのがそば。もう確かにね。今までのマリオ1、2、2難しかったもんね。まあ、いつも、あれ、マリオ殿、なんで転んだんだろう。大臣、すっかり忘れておりました。これからの旅に役立つかどうかは分かりませんが、これを持って行ってください。地図、地図あるんじゃ。最初に私、地図あるのって言ってた、あの地図が。マリオ殿。すごいな、結構コメディってか、あれだな、コミカル。申し訳ない、大臣、姫のことで頭がいっぱいで。旅の用意をするなら倉庫でどうぞ。倉庫番がお手伝いしてくれるでしょう。うん、なんで倉庫、追い出されちゃった。待って、タカさん、この子たちも話したかったわけ。みんな、姫はどこに行っちゃったんでしょうね。あ、君がいつものね。一人だけ言うことが違うわけねっていうね。君が移動してたんだ。なるほど。うんうん。椅子には座れないか。はいはい。なんか味噌で落ちて、なんか吹けなくなりそうで怖い。ね、ここ楽しいね。スーパー大臣ブラザーズ。ねえ、なんかさ、大変ですぞみたいな。え、でもさっきのあれは絶対無理だったな。あれはこう言ってポンってやるべきだったってことか。そんなんとてもじゃないけどね。マリオさん、大臣より話は聞いております。ご案内しますね。このマリオ、動き激しくて声当てるの難しいな。確かにね、もういい加減慣れたんでしょ。姫様がね。あ、どうぞ宝箱叩いて。あ、やっぱりなんかくれる、旅の道具っていうか装備。やっぱこういうのはね、そうだと思う。あれ、なんか違う。これはキノコです。見ればわかりますね。この宝箱で取れるキノコはアイテムのキノコとはちょっと違うので注意してください。さっきと同じね。宝箱のキノコは HP と FP の両方を宝箱を開けた時に回復しますが、マリオさんが持ち歩くことは、じゃあ開けたくないんだけど。アイテムのキノコは1ポイントしか回復しませんが、持ち歩くことができます。なるほどね。使っちゃったの。まあいっか。まあ、これはフラワーです。
この宝箱で取れるフラワーはアイテムのフラワーとはちょっと違うので注意してください。宝箱のフラワーはその場で FP を増やしますが、マリオさんが持ち歩くことはできません。でもさ、あ、そっか、フラワーカプセルは回復も最大値を上げるのと同時に回復もできた感じがするから、持ち歩けていいのか、持ち歩く意味があるのか。はい、佐野さん、おかえりな、来てくれてありがとうございます。宝箱チュートリア、そうなんです、今ね一生懸命習っておりますよ。来てくれてありがとうございます。チュートリアルとはいえ、なんでこんなところでエキサー取らなあかんねん。確かに、そんなね、そんな感じだよね。メニューで使うと FP が増えます。うんうん、 OKOK。 じゃあ今なんか最大値増えたんだ。また最大値さ、あ、ほんとだ、増えてる。コイン、これはコインです。コインと出ます。うん、ごめんなさい。可愛いから許す。小さなコインは1コイン、大きなコインは10コインです。これは、これ大きいの、これ大きいの、これ大きいの、これは大きい方だから10コイン。わかんない。それはまだわからない。装備じゃないんだ。こういうのくれる、こういうとこってさ、装備くれませんか。装備は買えということですか。ねえねえねえ、 FP ってご存知。自力と、自力と、あとはの皆さんに教わって知りました。でも教えてほしいな。えへん、 FP とはバトル中にマリオさんがスペシャルを使うときに必要になります。例えばジャンプは FP が3、ジャンプを使うと 3つ減ります。 FP が足りないとスペシャルが使えません。宝箱やアイテムのフラワーは最大 FP の数値を増やします。回復は宝箱のキノコ、宿やシロップでね。うんうん、知ってるにすると、さすがマリオさん。あ、これいいんだね。オッケー、ありがとう。なんかさ、こう隠しみたいなの。もう私は一番の隠し要素ができなかったから、もうダメですよって感じ。ここまで寝れたりはしないんだ。声を見比べたら大きさが明らかに違うのか。そうなんだ。あとで小さなの見るのも楽しみだな。一応行ってきたよっていう話をする。しっかり見張ります。もう見張るものないのでは。あとはなんだっけ、あ、ピーチ姫の部屋なんかくれたりとかしませんか。しない。隠し持ってる何かとかないですか。ないね。なんか隠し持ってる。よくない、よくない。よっしゃ、行ってきます。こうして取れる宝箱があると嫉妬できながら取れなかったのであった。待てー、ん、誰、ワニ、あのお財布ワニだ。お財布取っちゃうワニってやつだ。待て、このワニっていうかちょっとヨッシー風でワニではなくない。そうするとヨッシーもワニになっちゃうよ。ワニってよりなんか恐竜っぽい。もうダメだ、おじいちゃんにもらったコインが盗ま、ダメダメ、そんなの。5ゴールドとかでよければ。どうしよう、あー泣いちゃだ、ダメだ、泣いちゃダメだ。男、あー男の子なんだ。男は辛い時こそ泣いちゃダメなんだ。でもダメだ、あー、
嘘、何、どういうこと、雨が降って虫が降って、え、何、どういうこと、あの、ワニ、何、でもジャンプは上手、さっきのあいつ、あ、やっぱそうなんだ、盗んだの、え、みんなの話を聞いてからにする、うん、じゃあお話するか。あ、はい、あ、濡れちゃいますね、おお、もう大丈夫です、すいません、うーん、泣いた後ってすっきり、特技すごまあ楽しんでもろてるならよし、うんうんそう、お姫様の部屋をね、ちょっと漁ってるキノコはジメジメしたとこが好きだから、どんじ、あ、確かに雨好きそう、お、そうなんですね、あ、でもあれですよ、あの、内緒ね、でもありがとう、できるだけね、ネタバレは内緒でね、でもありがとうございます、じゃあね、次回ね、行くかもしれん、覚えてたら、ありがとうね、うん、泣いた後ってすっきり、なんで泣いてたんだっけ結構すごいツッコミするな、マリオ、あ、そうそう、おじいちゃんに頼まれてお使いをしにこの町に来たら、傷あったらしいワニが近づいてきて、え、じゃあ君がカエル老人の、え、なんだっけ、カエル師匠、カエル老人、カエル仙人だっけ、カエル仙人の人、傷あったらしいワニが近づいてきて、そうだ、大事なコインを盗まれて追いかけたんだけど、すばしっこくて追いつけないんです、マリオ、得意のジャンプまた見たいな、今このタイミングで、空気を読むべきだと思うのですが、はい、それでクッパをやっつけてるのね、かっこいい、あなたがマリオさん、知ってますよ、もちろんジャンプが得意なことも、僕はあー、やっぱそうか、僕はケロケロ子から来たカエルのマロと言います、カエルだけどジャンプが全く苦手なんで、カエルに見えないな、マロ、マシュマロのマロかな、カエルじゃないよね、どうかお願いです、泥棒ワニを一緒に捕まえてください、お願いします、よし、オッケー、どこをどう見てもカエルには見えない、待って、待って、だから誰なん、本当に君は誰なの、どこをどう見てもカエルには見えない、泣くと雨を呼ぶ男の子、マロが仲間になりました、あれかな、本当は雲の使いみたいな、実は出生の秘密とかで、実は雲なんだよ君はみたいな、僕雲なのみたいな、そういう感じかな、あ、確かに干ばつの国とかでね、やったら、ね、喜ばれそうそう、ナレーションすごいねカリフラワーみたい、確かにカエルと言ってんね、カエルです、なるほど、あ、お、よしよし、はいはい、君の装備とかはあるの、あ、ないのか、あったらここに出るのか、君のスペシャルってあるの、電気ビリリ、敵全体に電撃ビリリが終わるし、全にボタンを押して、むずそう、これ全部覚えてんだ、あ、ほんとだ、フラワーって共通なんだね、地図、え、こんな広いの、あ、私たちが見えてるのはまだここの一つの大陸に過ぎないんだ、あ、すごいね、え、すごい、たっぷり楽しめそうだね、じゃあ装備を整えようか、いや待って、さっきさ仙人の話をしてくれてた、
マリオさん、マリオさん、いました、いました。怪しいやつがたった今ここを通っていきました。ひょっとしてこんなワニでしたか。え、マリオってすごい。そうです。そいつが僕のコインをなんで捕まえてくれなかったんですか。見張りですから。あー、こういう感じなんだね。待て、あれ、ミーを捕まえるなんて100年早いね。バイバイ。おう、あいつです。マリオさん、早く追いかけましょう。いや、装備を整えた方がいいと思う。世界を大冒険するのね、すごそう。新しい仲間と。おお、マロヤ、やっと来たか。心配していたのじゃよ。やっぱそうか。こんにちは、おじさん。実は。はいはい、お前のおじいさんから聞いとるよ。おじいさんの大好きなおやつじゃな。ちょっと待つがよろしい。おじさん、実は泥棒にコインを盗まれちゃったんです。なんと。じゃが、これはあのコインと引き換えって約束じゃから。あ、何、秘密のコインなの。私の持ってるコインでは無理なの。あ、でも大丈夫です。こちらにいるマリオさんが助けてくれます。ほう、マリオが行くならきっと大丈夫じゃ。早く取り返してきなさい。待っとるぞ。もっとこれを持っていきなさい。サービスじゃ。お、復活ドリンクをもらった。よかった、お話ししてここで。今日は天気がいいの。何が欲しいんじゃ。買う買う。じゃ待って、いろいろ買っとこう。じゃあ普通のつなぎはマリオ。え、これでもう買ったことになるのかな。え、買った。今私は買った？あ、買った。え、Aボタンでポンって買えちゃうの？買えますか？はい、いえ、ないの？え、結構やばくないですか？私、絶対ミスりそう。え、やばいね。ね、関西芸人みたいだったね。なんかね。ガタンって。これはやばい。こういう感じね。はいはい、これは後でミスりそうな予感。買い物ってやって、わかんないけど回転シューズ買って、置くといいんじゃないかな。にも関係あるんだ。あ、そうなんだ。じゃあお金貯めてマロにもさっきの毒のやつとかを持っといた方がいいな。え、マロの装備って武器はないの？まあいっか。うん、確かにね、普通のつけるのすごいね。なるほどね。じゃあ待って、セーブして、あと15分ぐらいやれたらいいかなって思っておりますよ。ってことはどうしよっかな。レベル上げとかする感じかな。うん、せっかく今回は教えてもらったから、
さっきさ、暖炉がどうのこうのって出た。あ、なに、え、なに、怖っ。じゃあやっぱり私さっきいろいろ見てたのは良くなかったっていうか、いいというか、そうだね、なるほど。じゃああれです、これは今回限りにしましょうねでも教えてくれてありがとうね。ネタバレはね、ぐっとこらえていただけたらと思います。多分ね、私ね、細かく見るの好きだから、いつかやるかもしれないからね。それはその時に。ありがとね。でも、ありがとね。はい、ビッグパパさん、カエリーナ、来てくれてありがとうございます。今ね、初めての、スーパーマリオ RPG やっておりますよ。ね、結構、あっという間。ねえ、リメイク版みんなね、きっとね、やるだろうね。いやー、でもこれ楽しいか、リメイク版みんながやってるのめっちゃわかる。さ、泥棒ロード。進行まで、あ、いるじゃん。あ、見つけた。きっとあの袋に入ってるんだ。さあ、捕まえちゃいましょう。おお、しつこい坊主ね。子供はお家に帰りなさい。ミーはしつこい人嫌いです。なんかさ、なんだっけ、あなるほど。いや違う、今ね、これなんかこの喋り方なんか思うなって思ったんだけど、私出てきたのカンゴレの子金剛さんだったから、でも金剛さんはミーって言わないなと思って今自分で笑っちゃったんだよね。ごめんね、ちょっとごめん、なんか一人で自分で、あの、ちょっと自分で思っちゃった。はい、それよりあれだな、ちょっとイヤミみたいな感じかな、おそ松さんのね。誰、じゃあせっかくだからさ、ファイヤーボール試してみよっか。待って、でいっぱい、あれ何を押すんだろう、 Y かな、なんか連打してみてみたいなこと言ってたよね。でこれに当ててみよう。リチャードって言うんだ、ちゃんとした名前があるから、ちょっとなんか怖いな。えい、こういうこと、どう、いったのかな、これうまくいったのかわからないな。あ、ちょっとむずい。あ、ちょっと待って、 A ボタンのタイミングがわかんない。あ、ちょっと待ってこの感じ、あ、よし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 、ハンマーアクション、違うか、うん、そうだった、そう、タンガーでいや、面白い、すごい。あ、ドンキーかのゲスト、あ、あの子みたいだね。確かに連打に応じてファイヤーがドバドバ出るね。まだいけるんだ、まだできるんだ。ね、結構むずい。皆さんのおかげで結構ね、すごいいい感じで進められてるんで、本当にありがとうございます。ありがとうね。はっ、あ、違う、違うな、タイミング違うな。そうね、あの、慣れる。あ、セーブがある。おお、大地一つにつきセーブ、やっとく。
こまめなセーブがね、さっきもやっちゃったからね、必要だね。待ってね、こっちなんもないよね、もうね、なんもないね、オッケー。いや、待って、こっちがある、ちょ、おお、トゲヘ、ここじゃない？よしよし。で、ドン！よし！よし！いいぞ！はいはい。え、この、よし。あ、でも嬉しいのはバックアタックみたいなのがないのがありがたいな。これ、バックアタック制度があったら結構きついかも。慣れきった体には結構きついというか、気をつけなければ。あとヒットポイントのあの管理もなんか私苦手。あ、何かがあるわけではない。え、なに？あ、こっち？お、これ以上は無理ね。ユウたちこの岩に飛び乗れない。だからここでグッバイ。お、あ、いや、いける。え、え、なにこれ。めっちゃアクション要素すごくない？待ってね、今だ。これ大丈夫かな。あ、これ望まれた方感じじゃない。サングラスしてるように見えるんだけど、遠吠え、誰か来る？そういうわけでは。何？震えてる？え、何？ちょっと待って、何？え、震えてる？風邪ひいてる？違うな。なんだ？なんだ？これめっちゃむず。あ、こういう感じ？できた。え？私何望まれてるのか。ここ？え？あ、関係ないかも。え、でもさ、ここで私なんかさ、もっと行く方法があるとかない？大丈夫？大丈夫？本当はじっくり見た方がいいですよみたいな。もうないっぽいんだよな。あ、落ちちゃった。このコイン、お、あ、これに乗ったら このコイン取れるのかな。はっ、あ、違う。あれ。き、あれ、あ、このコインってひょっとしてここにある。あ、高さが違う、影で。待って、わかるわかる、ここにある。うん、一回こっち来たらこっち。うん。あ、待って。めっちゃ強い。めっちゃ強い。ファイアーボールやろっか。よ。わかんないけど。え？どこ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 。よし。頑張った。が強いんだろう。よし。こういう感じかな。なに、これ本当何の状態になるんだろう。心が震えるのかな。え、何になってるの。え、どうしたの。え、何、どうしたの。
めっちゃ震えてる。どうしたん？え、本当にどうしたんだ？やばい。あとゴリ押しで戦いたい。よし。キノコ食べよう。危ない、今あの人たちにぶつかると思います。ちょっと待ってね、移動したい。はっ、あーぶつかっちゃう。あ、でもギリギリ大丈夫かな。これ楽しいね。上台上について乗ってないね。なんか乗ってない自分で分かってねみたいな感じだった気がする恐怖、あれ恐怖だったんだ。攻撃と防御半減。え、結構やばくないですか？これさ、これもミニスーファミのやつググった方がいいかも。あ、なるほど。おー、わかりました。ありがとうございます。これさ、やっぱりさ、これこっちなんじゃない？で、これやってコイン取れて、コイン取れて、どうですか？良くないですか？いいね、できたね。ちょうど30分だ。どうしよう。今ボス戦だと思う？おお、ここまで来るとはすごいね。でも絶対ミーに追いつけない。もうちょい、なんかさ、逆回りしたら出会えるとかない？あ、そういうわけでは。待って待って、これ追いかけっこだな。待って、これキノコ食べといた方がいいんじゃない？ あれいない。あれ、ワクしますね、RPG 要素ね。お、マロのレベル上がった。マロのレベル、回復者、回復役なんだ。じゃあヒットポイントを上げるべきかな。ん、そういうわけではない。とりあえずヒットポイント上げとこっか。見とこ。癒しの雨でヒットポイントを回復に、ん？回復？ん？癒しの雨でヒットポイントを回復、シャワーが終わる直前にボタンを押してごらん。全部終わる直前なんだ。っていう風に覚えればいいのか。あれ、ワニさんいなくなってない？あれ、いないね。あれ、ちょっと待ってね。いや、ちょっと待って。いや、ちょっと待って。ちょっと待って。そういうタイプね。あ、いる！待って。こっちさ、あ、あ、違う。え、待って。まだいたのか。お宝は美味しいけど、こんなとこしてる時間はノータイムね。
え、ガンガン進むのは危ないか。あ、そういう、あんま私こういう能力ないよ。あ、水平にしよう。あー、遠吠えは辛い感じがします。で、水平にして、で、ブルブルしてるけど攻撃して。しない方がいいな。いや待って、ハイムにするべきだった。リチャードやってしまって、ハイムにきちんと防御がなかなかできない。頑張れ。マジでや、うん、やばいね。じゃあアクションゲームの配信おいで頑張ってほしいところ、頑張りたかった。これよ、真横なんじゃない。あ、え、話がなんか違う。ワンスアゲイン。こんなん。今のトゥルルルって音はさ、あのさ、しっぽマリオか、なんかさ、クルルルってなんか違うな。なんかこういう他のアクションでありましたよね、SE。どうしてもカエルとかマリオの時はドンキコングを感じますね。無敵スターもあるとは思わなかったです。びっくりしました。やばい、これ無限だ。無限ではないけど、いいぞ。時間やってしまう。これはいいのか悪いのか。これを今度この辺に、あ、はっ、もういいんじゃない。この上ないんじゃない。多分ないと思う。何かあれだよね。で、
きな粉食べとこう。これでいいかな。多分あれこれ以上ないもんね。いやもう、あー、いやなんかね、この子捕まえられたらと思ったらそうでもなくて、思ったより長くてさ。あ、そうですよね、しっぽマリオの SE ですよね。ね、確かそうですよね。もうここで行き止まりね、ユウたち本当にしつこいね。こうなったらミーは隠れます。え、あらら、隠れちゃいましたね。マリオさん、クロコに見つからないにそーっと後ろから近づいて捕まえちゃいましょう。そーっとって、そーっとなんてなく、回復した、やった。黒子様も捕まえとったって、無理無理。あれ、ミスった。あれ、今のは失敗だったのかな。私がこのあれに時間をかけることが起こりそうという。そうなると、捕まえるのは次回ってなる。っていうのはこれを回復してくれてるってことなのか、偶然なのか。さて、本当にのんびり、もうなかなか素早いね。しかし、ミーを捕まえようなんて100年早いです。あれ、あれ、50年早い。なんてユウも相当しつこいね。しかし、ミーを捕まえようなんて。オーライオーライオーライ、もう
ユウたちの気持ちよくわかりました。ミーが全部悪かったコインはすぐに返します。というのは嘘だったりして。お、わかりましたよ。ファイアボール行こうか。わー、どうだ、立ち土。ねえ、クロコレアのシャグ作品出てきそうだね。ボーナスラーで回復やっぱしてましたね。もう一度攻撃行動できるワンサゲンや攻撃ボーク、あ、なるほどなるほどね。ありがとうございます、教えていただいて嬉しい。とりあえず攻撃、あ、全然攻撃。クロコは尻尾についた火を消している。そういう特典があるんだ。じゃあ、あ、もう本当にあれか、電撃も待って、そのビリリーがわからん。え、わかんなかった、ビリリビリがわかんなかった。ファイアボールにしよう。わそれで見て、ファイヤージャンボールもう一回だけ。どうですか、まだ効かないですか。アイテムを使いますか、ハニーシロップで回復しますか。ハニーシロップ使いましょうか。シロップってあれ、こう、あれ、ハニーシロップってフラワーポイントを回復するんじゃなかったっけ。あれ違ったっけ。あれ調べていいですか。ここに来ていきなり。ハニーシロップ、違うな。ボール使うしかない。いけー！ドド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 ド。おじいちゃんにもらった大事なコイン。返さないとこうだぞ。あ、あ、緑色なんだ。いたたたたた。ずいぶん乱暴な挨拶ね。キックでお返しです。こんな小汚い行為なんか一文にもならないから返してやります。アディオース。やったん、コインを取り返したぞ。やったね、やった。マロのレベルも上がってよかった。だなぁ。
このポイントもうちょっと開けといて。やったー、おじいちゃんのコインだ。パチパチありがとう。拍手ありがとね。よかったね。硬かったけどね。マリオさんありがとうございます。これでやっとお使いができます。あれれ、クロコのやつ財布まで落として、あ、よかった、渡せるね。財布を拾った。マリオさん、僕はキノコ城へ戻って道具屋に行きます。一緒に戻りましょう。そう、そうなの、一緒に帰るってのが大事。何あれ。いやでも待って、このさ、いやさ、なんかあるかもしれない。ない？ない？大丈夫そう？よし、大丈夫そうだね。なに？おう、セーブ！よかった、セーブできる喜び。ねえ、やったー。お、どこどこどこ？あれ？これ本当にどこ？どこかな。どこかな。はい、七つみさん、こんばんは。こんばんは、かえりーな、来てくれてありがとうございます。今ね、ちょっとなんかそのなんて言うんだろう、簡単に戻れるアイテム手に入れて、もう城まで戻れるのか、町まで戻れるのかって思ってたら違って、今困ってるところです。親切ですよね。どこだろうここ。そう、私はねすごく記憶力が良くなかない。あー、生きて余ったぶつかっちゃう。あ、ここどこ。え、泥棒道路なのは分かるんだけど。あ、いけない、順番があったから、あれをマリオには真ん中決めてたんでした。あ、でも大丈夫そうですね。よかったよかった。いやでも今日とっても面白かったです。よかった、スーパーマリオ RPG 始めてめっちゃ面白い。そろそろ普通の攻撃も上げとくべきなのでは。をね、開けてる方がね、いいかな。え、ここどこ？ちょっと待ってね。こっち？あれ？え、道じゃないの？え？ごくり、違うんだ。え、待って、え、でも、待って、左から右へ、左から右へ、うん？え？うん？あ、嘘、本当に普通に待って。え、嘘、じゃあどうしよう、帰れないかも、帰りたいんだけど。よし、頑張るぞ。あれ変だな、左から右ずっと歩いてたから、ずっと左に行けばいいんだろうな。え、その一点だけで行くしかない。よし、大丈夫だ。こっちだ。じゃあ、今日はここまでにして。
またね、とんでもなく次に行きそうなので、体力回復して体力回復して良い子の良い子のお子女はセーブもしてすべてを悟った私はすべてを悟った私は次回お城に帰ろうって思うのでした。これダメだ、これ分かった、スーパーマリオ RPG は週刊少年漫画みたいな、週刊漫画みたいなんだ。永遠になんかこう永遠にあるんだ、永遠になんか日常会なんてないんだ、永遠に数珠つなぎって本当に何て言うんだろう、終わって休ませてなんかくれないんだね。わかりました。いつもの前と全然違いました。いや皆さんありがとうございました。ここまでねとっても楽しかったの、わーちょっと皆さんのおかげなんですよね、本当にありがとうございました。いや楽しかった。で次回なんですけど、じゃん、ですね、次回は11月1日の水曜日20時からで、その次は11月5日の日曜日にまたスーパーマリオ RPG やります。で今月って書いてる、でも11月からの予定っぽいから今月でいいね、許される。11月の月一雑談配信は11月3日の金曜日22時からです。11月3日金曜日で、なのでちょっとグノーシアやるって言ったんですが、ちょっとグノーシアはやらないで、だけど雑談配信の合間にずっとやりたかったスイカゲームを2回ぐらいやりたいって思ってます。だから今回ね月1雑談って言ってもちょっとなんかスイカゲームとかやったりとかもしたりとかする感じです。それが11月3日の金曜日22時からとなっております。で月一雑談で読むお便りはツイッターでハッシュタグ聞いておかえりなってつけていただけると、これがね感想とかイラストとかなんやかんや私に伝えたいものを添えてくれたら読むし返事もするよみたいな総合タグなんですけど、ここに質問とかなんかそういう書いてくれたら雑談配信で読みますという感じです。お待ちしております。そうなんです。はい、やつりんありがとうございます。という感じになっております。僕たちの戦いはこれからだ、本当これからですね。いや皆さん本当にありがとうございましたすごい楽しかったし、本当に、ね、右も左もわからない私をここまで導いてくれてありがとうございました。一緒に冒険できて楽しかったありがとうございますね、この時の月一雑談で今日さっきやったファミコンクイズの話とかももう少しできたらなと思います。というわけでエンディングです。エンディングです。なんやかんやと言ったなんやかんやで、で今からコメントくれたあなたにお疲れになと言わせてくださいませ、よろしくお願いいたします。鉄板猫さん、エンディングです。エンディングですよ。雪の結晶のパフォーマンクつけてくれてありがとうね。今日も来てくれてありがとう、お疲れなです。あきおさん、魔女を攻め込んだらキノコね、大変なことに、次回へ続く、次回へ続いちゃうびっくりしちゃった、まさかさあんなことになるとは。というわけでお疲れなです。今日もコメントいっぱいありがとうございました。また来てね、ありがとう。ジャグラスさん、パチパチありがとう、拍手ありがとうね。オブリガーダありがとう、シーユーグンナーイありがとうね。お疲れなです。ペンギーカブさん、お疲れ、お疲れなです。グノーシアの最高いつだろうか、来週の金曜日、次の雑談の次の金曜日の夜絶対やります。それは絶対約束ですという感じでよろしくお願いいたします。
かりーなでした。ローグさん、お疲れーなです。今日も来てくれてありがとうございました。ぜひぜひまたお待ちしております。よろしくお願いいたします。ありがとうみんな、ありがとうエリナ。ありがとう、おめでとうだよ、ありがとうね。ありがとう、ありがとうダグラスさん。ジャスミンティーさん、お疲れーなでした。お疲れーなでした。どうもありがとう。雪の結晶にナッパのマークつけてくれてありがとう。今日もね、いい美味しいお茶の名前見せてくれてありがとう。また来てね。ケンさん、お疲れーな、お疲れーな。雪の結晶にナッパのマークつけてくれてありがとうございます。今日も来てくれてありがとうございます。すごいスーパーマリオ RPG 面白いです。楽しい。まあ、この今後もね、一緒に冒険していきましょう。スバサビトさん、お疲れーなでした。お疲れーなでした。今日も来てくれてありがとうね。お疲れーなでした。また遊びに来てください。タルロさん、お疲れーな。お疲れーな。今日も来てくれてありがとう。コメントもありがとうございます。またぜひ、今日から始まったね、スーパーマリオ RPG 一緒に楽しんでいきましょう。計算おつやよ、おつやよ。今日も来てくれてありがとう。コメントいっぱいありがとうございました。すごいね、楽しいです。本当なんか楽しい、こんな楽しいと思わなかったです。よかった、遊んで早い。スケロクさん、お疲れーな、お疲れーな。今日来てくれてありがとう。コメントいっぱいありがとうございます。コメントね、来てくれてありがとうございます。あー、またね、次回、次週を次週お楽しみにですよ。また遊びに来てくださいね。鍵のない朝、お疲れーな、お疲れーな。まあね、最初の方もね、なかなか面白い感じになってるんで、ぜひぜひ見ていただけたらなと思いますよ。ファミコンクイズ間に合ってよかったです。また月一雑談配信の時にクイズの、ファミコンクイズのお話をしますので、よろしくお願いいたします。おじゃけぴーさん、お疲れーな、お疲れーな。初見でも面白そうにプレイして楽しかった。いや、めっちゃ楽しかったです。あの、一番最初から面白かったです。もう、あの、始まりの最初からびっくりしちゃいました。なんか、あの、え、こんな何も説明なくていいんですかってなっちゃいました。ありがとうございました。またぜひ遊びに来てください。雪の結晶ナッパのマークつけてくれてありがとう。また来てね。ペッパーネットさん、お疲れーなです、お疲れーなです。ちなみに私もマリオ RPG 初見で、あ、よかった、初見仲間がいた。めっちゃ楽しい、よかったです。じゃあまたね、一緒に初見同士楽しんで見ていきましょうね。また来てね。ゼニガメさん、お疲れーな、お疲れーな。またリプライします。ありがとうございます。いつもね、リプライありがとうございます。またね、お待ちしておりますよ。七つみさん、お疲れ様でした。つい最近スーファミでこのゲームやり始めました。あー、スーファミでいいですね。私はね、UBU のバーチャルコンソールなんでね、やっぱね、現物でしか味わえない、なんていうか、このなんていうか、あれもありますもんね。いいですね。ぜひぜひ、じゃあ一緒に楽しんでいきましょうね。またお待ちしております。フォンターメさん、お疲れーなです。お疲れーなです。かわいいマークだ。フォンターメさんの美味しい名前、あ、ボンターメさん、ボンターメって美味しいよなって、また今日もね、思いました。ありがとうございました。また遊びに来てくださいね。イエス、猫さん。あきほさん、エリちゃん、お疲れーな。マリオ RPG はこれからどんどん面白くなるから楽しみだ。おー、楽しみにしておりますね。いや、ほんと面白くなるの。ほんと、今も面白いから、さらに面白いっていうのが、またもう全然まだ、見当もつかないです。まだ、なんかその全貌を私はまだ知らないみたいな感じですね。超楽しみです。ありがとうございます。中野ひろしさん、お疲れーなです。次回はあれが聞けるのか、あれが聞けるんですか。なんだかわからないけど楽しみにしておりますよ。全然わかんない。全然わかんないけど楽しみにしております。ありがとうございました。また遊びに来てくださいね。ジャスミンティーさん、エンディングの挨拶のために食いしん坊こちさんになってる。ありがとうございました。皆さんね、本当にありがとうございました。とっても楽しかった。楽しかったな。じゃあまた。